こちらが受付になります。LINE されたらまずここで受付の方が待合に案内しますので、ここが待合です。一人一人個室になってますので、誰が来たとかそういった顔は合わせないようになってますので安心してください。では診察室案内します。診察室は4つあるんですけども、こういう感じですね。ここに僕が座って、患者様はこちらに座ってお話をしていきます。で、当院は受付からカウンセリングして治療してメイク直しまで一周してぐるっと回って帰れるようにスムーズに流れるようになっております。